撮ってる撮ってる。うん。いいよ火は。空気が揺れる。おお、灰が降るし。は、だから全部直さなくていいから、その大きいのを直しとけば、もう午後だからそこそこにしとき。また来週来れば、ここはだから風が強いから張るのに向いてないんだよ、屋根を。強い。強い。ほうや。あれのつるが一番燃える。これ。これいいね。1週間にいっぺん来たら毒が洗い流されるね、ちゃん。都会の毒。都会毒。流れるわ。じゃん、ティーバッグを1分経ったら取ってくださいよ。椅子が欲しかっただけやんね、あとはね。贅沢言えば。うまい。あ、これ取れない。取れるよ。あ、もうちょっと早いかもよ。ちょっと飲んでみて。1分だから。ちょっと見て。これ天然のものやから燃やそう。あ、そうね。そりゃね。いただき。うまい。1杯3円ぐらいで飲めるんだよ。お湯沸かしたら。ペットボトルの130円買わなくていいんだよ。うまい。種は玉ねぎは無事です。ちょっと葉っぱがやっぱり寒さにやられてるな。寒かったからな、ここしばらく。1週間にいっぺんしか来なくて、農作物がどうにかするっていう方がいいじゃん。元気に育ってもらいたいものです。こっちの
こっちの菊芋畑はもうこのイネ科植物がはびこり始めましたね。綺麗だけどね、柔らかくて綺麗だけど、これは雑草です。皆さん、ポツンと一本木になっております。秋の風情だね。冬が出ておりますね。あそこにハゼの実がなっております。ろうそくの原料ですね。ろうそくの原料。はい、畑に秋の冬の遮光線が届いております。立て直しました。まあ補強はまだ3分の1ほどですけどもね。ニンニクでも植えて帰りますか。ニンニクを植えていきます。ニンニクは取れるでしょうか。イノシシが勝つでしょうか。こんな戦いや。
玉ねぎのラインまで植えた。玉ねぎのラインまで植えました。よっしゃ。ここに植えました。あそこの玉ねぎのラインまでニンニクを植えてます。今から水をあげます。